よっしゃー、マイクチェック、マイクチェック。マイクチェック。よし。ちょっと待ってよ。はい、マイクチェック、マイクチェック。皆さんこんばんは。10月6日日曜日、リーチューサさん、こんばんは。10月はい、10月6日日曜日午後9時、本日のボギーチャンネルはですね、楽天さん、こんばんは。福島県南相馬市道の駅から石鹸男の、石鹸男宮城雅明がですね、ドライブツイキャスに、トライしてみようかなと思っております。皆さん改めましてこんばんは。ここはですね、道の駅ですね、福島県南相馬市の道の駅でございます。今日ですね、さっきですね、ボギーさんから連絡ありましてですね、皆さんこんばんは。あの、今日なんか風邪ひいて具合が悪いというのでですね、カータンさん、宮城さん、こんばんは。あの、ボギーさん、風邪ひいて具合が悪いっつんだね。あの、それでですね、ちょっと今日は宮城さん、お疲れ様です。あの、ツイキャス、久しぶりにツイキャスやってくれないかというお願いがあったんですよ。はい、まあ、あの、ボギーさんも見てるかもしれないので、さん、宮城さん、早く良くなって復活してですね、また、ボギーさんの、ツイキャス、楽しみに してくださいね。それでですね、この本日はボギーさん、いや、できない、まあ、風邪ひいてちょっと、あれ、喉もガサガサしてるので、うまく喋れないから代わりにやってほしいと。いうのですね。じゃあ、ミサキーヌイコールオメガイコール、この南相馬市のですね、ドライブツイキャスに挑戦しようかなと思います。電波のですね、具合が悪いので途中で途切れてしまうかもしれませんけれども、そういう時はどうやっていいか、途中で止まってですね、またやり直しもやろうと思います。それではですね、早速ですね、道の駅から南相馬市の市街地をですね、ぐるぐるっと一周してみようかなと思います。夜なんでですね、ちょっと暗くて見えづらいかもしれませんけど、まあ、とにかくね、まず行ってみましょう。さあ、レッツラゴー。カータンさん、おー、ミサキちゃんだ。はい、し、楽天さん、ね、沖縄またまた台風が近づいていますから。台風、沖縄台風ですか。気をつけてくださいね。連続、まあ、この時期は連続で台風ですからね、沖縄は。まあ、南相馬市、福島県はですね、全然台風来ないですね。もう全然、雨も少ないな。雨も少ないやっさ。でもね、最近ね、南河内はしっこさん、宮城さん、こんばんにゃん。よし、こんばんは。ドライブ追加ですね。よろしくお願いします。南相馬市の市街地をですね、ぐるぐるっと回ろうと思います。南河内はしっこさん、三崎大将、こんばんにゃん。三崎さん、こんばんは。もう、まだ実はですね、自分はですよ、三崎さんにはまだ一度もお会いしたことないですね。ですね、沖縄に戻ってきた時はぜひですね、南河内はしっこさん、宮城さん、仙台のニラさんは元気ですかとか聞いてみます。鬼猿さん、原の町駅行く。カータンさん、レッツラゴー。原の町駅もですね、回ろうかなと思います。ここはですね、福島県南相馬市、国道6号線ですね。信号の向こう側ですね、南相馬市の市立病院になります。見えるかな？あ、
赤信号で南河内はしっこさん大佐が車洗って呼んだのかなあの関係ないと思いますよボギーさんが車洗ったら雨降ると皆さん言いますけれども、沖縄の天気はですねよく雨多いんだね。よくよく考えると特に8月9月10月っていうのは天気予報は雨と言ってもですね、雨時々曇り、ところにより集中豪雨とかねそうでたらめな天気予報たまに聞くからね、雨時々曇り、ところによりにわか雨、大体こんなですね沖縄の天気予報。よくこういう天気予報聞くな。で実際にですね午前中は晴れてるけど急に風が強くなって、雨降る、土砂降りになるっていうこの傾い局地的な大雨っていうのはよくありますから、ボギーさんが車洗ったからではなくて結局ね、結局もう雨が多いということになりますね沖縄は、はい、ここはですね市街地です。市街地っていうか、まあ、自分がよく今日もですけれどもジョギング走った場所ですね。さっきジョギング走ってました。このよく走るジョギングコースですね。塩サバさん、石鹸男さん、こんばんは。こんばんは。右側に行くと原町運動公園があります。このここの競技場ですね、ぐるぐるって回ります。沖縄にはねミニストップ、わかるかな、今右側ミニストップがありますね。ミニストップ、沖縄にはねローソンとファミリーマート、最近パなんだ、南河内はしっこさん、セブンイレブンができたんだね。石鹸男さんと石鹸でね、福島県へ来るとですね、ローソン、ファミリーマート、セブンイレブンでミニストップもあるし、サンクス系もあるし、デイリーもあるね。鬼猿さん、モスバーガーまだやってる、ね、モスバーガー8時で営業し、ま、営業ストップだね。モスバーガー、マクドナルドがないんだね。マクドナルドにはですね、相馬市、ここから約20キロ離れたミニストップ相馬市にね行かなきゃないんだね。でもその代わりこの美味しいのたくさんありますから、まあ、ほとんど自分は自炊ですから、スーパーで買い出しして。ミニストップ沖縄にないですね。ないんだよね、ミニストップ。ミニストップ沖縄にないんだよ。そしてここが高架橋というのかな。足を登ります。このまままっすぐ突き進むとですね、直進しますと、南相馬市市役所の通りになりますね。日曜日なんでですね、もう明日から仕事だというので、今日は日曜日は、車の通り少ないですね。もうね、南相馬市はもう早いね。5時20分ぐらいかな。5時10分にはもう、日が暮れて、もう4時半にはもう5時半だな。5時半にはもう暗いな。5時半にはもう暗いんだよ、南相馬市は。で、暗い中ですね、いう仕事が終わって、6時頃から、まあ大体1時間ぐらいかな、ジョギング出かけたりするんだね。最近はそれでもうジョギングも難儀になってね、
最近ジョギングも不要になってるさ。F、杉山勝さん、はい、さん本番ワンジャンクパソコンにノイズがデータ。ここ、ね、今右側がですね、南相馬市の市役所ですね。こっちかな、まっすぐ行こうかな。ここがですね、市街地。右側がなんかね、右が南相馬市の市役所、そして左がですね、劇場だな、市民会館。南河内はしっこさん、元ロッテ監督金田さんお亡くなりかお悔やみ申し上げます。あ、金田監督ってロッテの監督覚えてないな。そしてここがですね、まあ、住宅市街地の閑静な住宅街という場所だね。あ、これは少ないな。こんなもんか。コンビニもですね、場所によってはですね、地域によっては8時でね、止まるところもあるね。被災、浪江町なんかはですね、浪江町のローソンなんかは、土日休みとかあるね、土日休みのローソンとか、平日の、昼間、犬黒星ら、アットマーク、昼間だけ営業してるローソンがあるね。リルリル、フェアリル、こんばんワンリル、挨拶一括で失礼します、キラキラ。で、モールというこの、ショッピングセンターですね。イオンスーパーセンター、ショッピングセンター、はい、こんな感じ。パチンコ屋さんもありますね。パチンコ屋さんとイオンとツタヤと、ガソリンスタンド。このガソリンスタンドもですね、この洗車場が広くてですね、よく洗車利用しますよ。車、本当はもうよく車マックスかけたいんだけどね、自宅にこうホコリがよく飛んでくるんだね。はい、皆さんこんばんは。改めましてこんばんは。なんか途中からですね、電波の途切れてしまったみたいですね。今は、いかがでしょうか。ここはですね、南相馬市原町区の、市街地周辺ですね。今コンビニで今待機しております。電波の具合はどうかな。あれ、音声も聞けないな。それではね、また改めてこうドライブツイキャス再開しようと思います。はい、ゆっくり行きましょう。レッツゴー。ボギー中佐さん、こんばんは。右折禁止。ピョンフトシチームペンチシタッパテンピーさん、はい、こんばんは。ユー、はい、ユーです。んん、南河内はしっこさん、まだくるくる。おっと、くる、まだくるくる。ピョンフトシチームペンチシタッパテンピーさん、おお宮城さん。鬼猿さん、いまいち。ピョンフトシチームペンチシタッパテンピーさん、音 OK。 音声 OK かな。南河内はしっこさん、音声は良好です。音声良好、画像が悪いだって。それじゃあね、また適当な場所でですね、止めてですね、画質の変更っていうのを、やってみて、また走ってみようかなと思います。そこら辺にコンビニあったんだけどな。止められる場所あるかな。膝
左にねセブンイレブンがあるので一旦停止しまして、それでね、画質の変更というのをやってみようと思います。少々お待ちください。ピョンフトシチームペンチ下っ端テンピー3ドライブ55。よし、少々お待ちください。これはどうすんだ。はい、改めましてこんばんは。こんばんは。それではね、ちょっと書いたんでですね、また再開しようかなと思います。今ですね、ここは南相馬市駅周辺ですね。ピョンフト市チームペンチ下っ端テンピーさん、行けるか。こんばんは。ちょっとお越しがいますんで少々お待ちください。よし、まだですね、南相馬市、原町区メインストリートというのかな、メインストリート、まあ、商業、地域ですね。今日は日曜日なんですね。まあ、少ないですね。はい、ここにねタピオカ出てるんだけど、まだタピオカ出たことないな。やったですかね。ピョンフト市チームペンチ下っ端テンピーさん、いい感じ。ここがですね、南相馬市の道の、あ、ここ原町駅ですね。原町駅です。わかるかな、原町駅。相馬の間追いのですね、大きなポスターがあるんだけど、はい、原町駅中に入ればですね、なんかこう、相馬の間追いのこの侍の甲冑ですね、その侍甲冑のコスチューム試着させてくれる、サービスもあるという話なんだけど、まだ一度もやったことないな。あ、それではな、原の町駅、そういえば。ピョンフト市チームペンチ下っ端テンピーさん、馬だよ馬、相馬市。そういえばずっと前にこう相馬の野馬追いのレポートするって話したけどね、すっかり忘れてたな。写真もね、たくさん撮ったけど。お兄さんさん、宮城さん、鹿島のサービスエリア行けばよかったじゃん。あ、そうだね、サービスエリアもね、馬の剥製があったね。鹿島のあの道の駅あったね。そういえば馬の剥製とあのオブジェがあったな。南河内はしっこさん、馬しかか。馬でね、馬もね、競走馬なのかな、競走馬。いや、やっぱり近くで見るとですね、競走馬、かっこいいですね。で、ずっと前かな、去年かな、そういったサムライフェスタというのが毎年ゴールデンウィークに開催されるんだね。その時に、入場料を払って馬に乗る、
馬に乗ったんだけど、初めて馬に乗ったんだけど、まあよかったね。初めて乗馬したけど、この会場をですね、広い会場を馬に乗ってぐるっと一周したっていう感じだね。子供たち、みんなほとんど子供たちっていうのが多かったんだけど、自分も馬に乗ったことがないので自分も乗りたいって言ってですね、初めて馬乗りましてね、楽しかったですね。あれでね、競馬する人ってすごいな。よくよく考えたあれで走るんだね。すごいな。自分には鹿ブーなんでですね。南河内はしっこさん、そのうち甲冑つけて乗れって言われたりして笑。ね、甲冑つけて乗る人もいましたね。ただめんどくさいんでそういうのはしなかったですね、自分は。でね、やっぱり気になるのはですね、この相馬の野馬追い、もちろん馬に乗って甲冑つけて。楽天さん、馬といえば小学生の頃に岩瀬牧場で体験乗馬したのが懐かしい。乗る人も、南川内はしっこさん、相馬祭りする人もいますけれども、そのボランティアですね、地域のボランティア、少年少女、交通誘導でやってるこの、皆さん、ボランティアでやってる人たち、そういった人たちにですね、伝統行事、こう地域の皆さんのために、鬼猿さん、このまま進むとユニクロあるところから。ユニクロありますよ、よくわかりますね、ユニクロですよ。左側ですね、フレスコ菊池、そしてユニクロで、ケーズ電機でブックオフですね。このここもですね、ショッピングセンター、100円ショップっていうのもあるんだね。100円ショップといえばですね、まあ、よく行くダイソー、南河内はしっこさん、ユニクロあったわら。ここにはですね、なんだ、ダイソー以外の、ピョンフトシチームベンチ下パテン P3、 おー全部揃ってる。ブックオフもですね、こう引っ越しした時には、よく日用品買い出しに行きましたね。ニトリができたんだね。今度ニトリ行ってみよう。それでね、もう一度さっきのね、市街地にね、もう一度今度はゆっくり通ってみようかなと思います。市街地回ってどこか適当なコンビニで終了かな。焼肉屋さん、宝島、宝島の隣にまた、イエローハットで、スキヤ、スキヤもあるね。で、こっちもよく行きますよ。スキヤだけど、牛丼屋だけど、カレーとか注文するんだね。あの人はまたカレーで、牛丼屋だよ、しかね。南川こっちはしっこさん、こっちで言う大吉かな。ちが、あの兄さんよ、また牛丼屋やしがよ、かなりカレー注文するよ。だ、見とけよ。だ、あれあれカレーだよ。4都市チームベンチ下っ端店 P3、 なんでもあるね。いいな、牛丼も好きだけど、南川こっちはしっこさん、中尾はな
ないのかなとか聞いてみる。でね、たまに行くこの ほとんど自宅で自炊してるんだけど、たまに出かけて、牛丼だったり、南相馬鬼猿さん中はありません。相馬市の方、まあ、隣相馬市なんだけど20キロか30キロぐらい離れた場所にですね、また、こっちにはマクドナルドがあるんだね。マクドナルドで、四府都市チームベンチ下っ端店 P さんないんだわら。踏み切り一時停止、左右確認、よし、ジョブ。南河内はしっこさん、中尾はマイナーだからな。中尾って何かな。相馬市立、図書館。左が、タピオカっていう看板があるんだけどね、まだタピオカ飲んだことないな。美味しいかなタピオカ。明日もお仕事終わったらタピオカトライしてみようかな。でね、毎週金曜日、毎週今もやってるかな、春の町駅のさっきの場所にね、南河内はしっこさん、吉野家系の牛丼などの店で京都から出た店、どっちかというと、ね、うどんとか多い味はちょっと品かもしれない。救急車。花の町駅周辺にもですね、左翼っていうのが出てきてですよ、原発反対のこの横断幕持ってなんか歌っててね。あ、これすごく食ったあっち系やす、すごく分かるっけ。毎週金曜日から毎週金曜日、いるね。ここはですね、四府都市チームベンチ下っ端店 P さん、ほう。四府都市チームベンチ下っ端店 P さん、すぐわかるわら。すぐわかる、すぐわかるっていうより。だって雰囲気がね、まあ似たような、だけどこっちの人は元気がないな、みんなもう、沖さよと比べたらね、こっちのあっち系は、こっち側のあっち系は、それほどだな。よし、来てもらう、コンビニ。はい、皆さん、はい、ちょっと大丈夫かな。はい、皆さん、ちょっと暗くて大丈夫かな。はい、こんな感じですね。皆さんご視聴ありがとうございました。本日はですね、石鹸男宮城がですね、臨時ツイキャス、ドライブツイキャスっていうのがありましたけれども、こんな感じですね。南河内はしっこさん、フッキー、F 漬け山雅さん、このお疲れ様です。夜の雰囲気をですねお届けしました。で、10時からですね、そう、今週、今日ですね、今日日曜日ですので、10時からシェリーさんの拉致被害者全員が南河内はしっこさん。
さん、いつかニラさんのライブにも行ってあげてね。こっちの方も、時間がありますので、今日はですね、夜更かししてこうシェリーさんのツイキャスもですね、見てみようかなと思います。ではですね、皆さんご視聴ありがとうございます。でまた機会がありましたら、いっと、南相馬市だけでなく、鬼猿さん、宮城さん、ありがとう。以前その辺に住んでたから懐かしかった。この南相馬市だけでなくですね、福島市、郡山市、また会津地方もですね、南河内はしっこさん、宮城さんお疲れ様でした。会津地方はですね、山の景色、とてもいいですね。猪苗代湖がありましてですね、猪苗代湖からですね眺める景色というのもとても、壮大な景色があってですね、とてもいいですね。また機会があれば、またこの南相馬市だけでなく違う場所からも、配信してみたいなと思います。その時はですね、皆さんどうぞよろしくお願いします。それではですね、また、次回お会いしましょう。ありがとうございました。ご視聴ありがとうございます。